こんばんは。中学2年生英語ですね。比較の復習をしつつ教科書文の確認ということでございました。比較はね、もうずいぶんちょっとね、統一テスト対策とか入ってきちゃったんで、少し間が空いちゃったんですが、まあ、1学期の最高頃ね、まあ、やったんですけどね、やっぱり、忘れてることが多かったかなというところでしたですよね。比較の中で、比較級というところを中心に、今日は復習をしていくところですね。A というもの、B というもの、2つのものを比べた結果、はい、例えば A の方がどうでした、ね、A は B よりもどうでしたっていう調子で、何々は何々よりなんとかです。はい、こんなような言い方をするのが比較級ということでしたですね。で、比較級にはね、もうこのダーンという言葉が比較ね、もうよく使われてきてましてですね、もうダーンが見えた瞬間、その直前の言葉は比較級にしてあげようということですね。はい、そしてその後に来ているもの、ね、何々より、なんとかだというような意味になってくるのが、この比較級ということでございましたですね。さあ、そこで教科書ではまず、まあ、これは比較じゃないんだけどね、Which cup should we buy for mom? ね、なんていうことになってますね。はい、私たちは主語。ね、はい、for mom。mom というのはお母さんということですね。お母さんに、はい、どのカップを、はい、どのカップを、should というのはすべきなんていうようなことなんでね、買うべきでしょうかなんていうようなことで、お母さんにはどのカップを買いましょうかなんていう日本語をつけてあるということです。ね、さあそこで、はい、続いてがその比較級の文章なんですね。さあ The gray one is cuter than the yellow one、ね、なんていう感じで、はい、なんちゃら ER、ね、なんちゃら ER than という形になってますね。はい、そして何々よりなんとかだですよ。はい、ですから gray one、 The gray one、 one っていうのは1じゃなくて、はい、よく比較ではね、繰り返しを避けて、まあ、代名詞としてね、ワンというのが使われてます。はい、ですから、ここでは、はい、このカップだよね、カップのことを指してワンと言ってますね。はい、ですので、しっかり日本語にする際は、カップという意味で取ってあげるわけよ。はい、ですから、The Gray One。Gray っていうのは、灰色。グレー、ね、灰色という意味ですね。灰色のカップは、主語ですよ。はい、何々よりなんとかだ。The yellow one、はい、黄色い、これもカップという意味で取るね。より、はい、cuter、ね、ER がついて、比較級の形になってます。まあ、今回はね、R だけがついてる cute の形に R がついて cuter になってるんですけどね。はい、これで、はい、かわいい、ね、かわいいでしたね。はい、ですから、はい、灰色のカップは、黄色のカップよりかわいいです。なんていうようなところになってね、はい、グレイワンはね、イエローワンよりもキューターなんだよということでした。はい、なんちゃら ER ダンで何々よりなんとかだでしたね。さあ、そして But、はい、しかし、はい、It's more expensive than the yellow one ですね。はい、いつというのはそれは何々ですということで、まあ、短縮形ですが、はい、今度は more expensive なんていうことで、はい、確かに比較級ね、段の前比較級になるわけなんだけれども ER がつく形じゃなくて、はい、ちょっと長いやつには more なんていうのをつけて、その言葉自体は形は変えなかった。はい、expensive っていうのは高価、高いという意味ですね。値段が高いという意味ですよ、ね、高価だという意味が expensive です。はい、ですからしかしそれは、はい、何々よりなんとかだ。はい、ですから、イエローワンよりまたワン出てきました。黄色のカップよりも、はい、高いです。ということですね。はい、まあ、高価ですという意味ですね。高いです。ということになってました。はい、グレーのものが黄色い打つより可愛いんだ。でも、だからそいつを買いたい。でも、グレーのやつは、黄色いやつよりも値段が高いんだね。はい、だからね、グレーなのが買いたいんだけど、ちょっと高いね、というような、まあそんな流れになってきたということでございました。で、ここちょっと場面変わりましてですね、一個この形も確認しておきたいので紹介です。はい、Which country is smaller? Come on!Germany or Finland ということで、はい、形としては、はい、ここで疑問詞ね、はい、疑問詞、はい、そして smaller 比較級カンマ A or B の形の疑問文ですね。物を比べているときは which なんていう疑問詞が、
人を比べてるときは風なんていう疑問詞を使ってあげて、はい、疑問詞比較級 A or B の形で A と B ではどちらがどうですかという形になります。はい、ですから Which country is smaller Germany or Finland ですから A と B では、つまり Germany と Finland では、ドイツとフィンランドでは、はい、どちらの国が、はい、which country、どちらの国が、はい、小さいですか、ね、なんていうことでね、which country is smaller、Germany or Finland、ドイツ、フィンランドではどちらかというと、どちらの国が入れといた方がいいね、はい、どちらの国が、ね、国が、はい、小さいですか、ね、なんていうようなところになりました。ね、ですのであの比較級の形としては一番基本的なのはこのなんちゃら ER 残の形になるというものですね。これで何々よりなんとかだ、はい、ちょっと長いやつは ER をつけるんじゃなくて More っていうのをつけてあげて More expensive のようにね、この格好の後の言葉、長い言葉は形は変えない、これで比較級ができたとしたわけ。それから疑問詞比較級 A or B の形で A と B ではどちらがどうですかというのがあったよと、ね、いうことでございましたですね。はい、ということで、比較級の復習を兼ねてね、プログラム 4-1 のところですね、教科書分ね、確認してみたということでございました。はい、では今日はこんなところです。